オオフルマカモメは北極圏を中心に広く分布する海鳥で、その独特な生態が注目されています。この鳥はアルバトロスに似た大きな翼と滑空する飛行スタイルが特徴です。特に興味深いのは、尾から独特な油を吐き出すことで、捕食者から身を守る能力です。繁殖期には、海岸沿いの絶壁や無人島にコロニーを形成し、単一の卵を産みます。オオフルマカモメは逆風の中でも巧みに飛ぶことができ、長距離の移動も可能です。彼らの飛行能力と習性は、気候変動や海洋汚染の影響を受ける海洋生態系の健康状態を監視する上で重要な指標となっています。理解が深まることで、海洋保護への取り組みも一層進むことでしょう。この動画が役に立ったり、楽しんでいただけたら、ぜひいいねとチャンネル登録を押してください。次回の動画もお楽しみに。